はい、ガッキーガジェットチャンネルのガッキーです。本日は以前開封動画をお送りしましたオナーウォッチ GS3 ですね、あれから使用してみた感想をですねまとめていきたいと思います。まずね、結果から申し上げますと iPhone ユーザー以外ですね、私は一応 iPhone と Android 両方持っているんですけども、 iPhone ユーザー以外のスマホユーザーの方には非常におすすめできるスマートウォッチと言えますね。まあ、ぶっちゃけね、 iPhone では現状今現在オナーウォッチ Bluetooth 接続して使うことができませんので、そこだけですね、オナーウォッチ GS3 購入を検討されている方はご注意くださいということで、何がいいのか順番にいいところをご説明していきたいと思います。その前にこのチャンネルの再生者のチャンネル登録率が なんとたったの 3.5% と奇跡的な数字となっております。ぜひこの機会にチャンネル登録をしていただけると嬉しいです。よろしくお願いします。まずいい点1個目なんですけど、やっぱりねこのデザインですよね。デザインがかっちょいい。これはね、前回の動画でも散々申し上げたんですけども、かっこいいですよね。マジでいい。このブルーを基調とした色味が非常に良くて、私個人的な主観にはなるんですけども、青が好きっていうところもあってですね、本当素晴らしいなというふうに思います。このベゼルですね、ベゼルのステンレス部分もこれも結構な高級感を放っておりますし、この 3D のね曲面ガラスを採用していることによってさらにまたたまらない高級感を醸し出していると。まあ、ただね、サファイアガラスではないので、そこら辺の耐久性はご注意願えればなと思います。そしていい点2つ目ですね、視認性がすごくいい。画面サイズも大きくてですね、 326ppi で明るさも申し分ないくらいの見やすさですし、お日様の下でもね全然画面が明るいんで非常に見やすく、画面も大きいので使っていてですねストレスを感じることはまあないですね。はい、じゃあ今からランニング行っていきたいと思います。時刻は5時55分、バッテリー残量 85%、左手にはこれかファーウェイウォッチ DT ランナーをつけております。ワークアウト2日目、一応こっちにまた GT ランナー、こっちオナーウォッチつけて、今からランニングワークアウトしていきたいと思います。そして3つ目、薄いんですよね。このスマートウォッチのジャンルの中では比較的ね厚さが薄いんですよね。ほらちょっと薄いんですよ。こっち GT ランナーなんですけども、他のねスマートウォッチハイエンドモデルと比較してみても、まあ、結構いい勝負ができるぐらい薄くて、つけ心地は非常に良かったですね。そしていい点4つ目として、バンドが本革でかっちょいい。このねバンドがねタンニンなめしっていう加工をしているらしくて、経年劣化も楽しめる感じで、まあ、使用者各個人によってベルトの風合いの変化を楽しめるおしゃれなベルトとなっているのが非常に素晴らしいですね。ビジネスシーンでも全然使えるっていうか、むしろおしゃれな時計の部類にすら感じますので、私普通に仕事中も装着して、つけておりました。そしていい点5つ目として、文字盤が豊富なんですよね。最近のスマートウォッチスマートバンドにはもはやおなじみな感じではあるんですけども、文字盤がね非常に多くて、逆に選ぶのが一苦労するっていう感じすら覚えます。まあ、こういった最新、あと順位表とか漫画風とか仕事風とかですね、ジャンルから選ぶこともできますし、まあ、各ジャンルですね、かなりの文字盤種類を取り揃えておりますので、まあまだ飽きることはないかなというふうに思います。あといい点6個目として、8チャンネルの心拍測定ということで、まあ、史上最強と言っても過言ではないくらいの、これですね、8チャンネル心拍数 AI エンジンということで、私がね今最も普段使いしているこのファーウェイウォッチ DT ランナーもこれ8個のセンサー搭載してるんですけども、これと比較してもね何ら遜色ないデータの測定具合なので、まあ、こういった形で心拍数からペース、ピッチ、コード、トレーニングパフォーマンスとかペースですね、ここら辺のね測定具合もこっちのファーウェイウォッチ DT ランナーの測定結果と見劣りしないんですよね、ほぼほぼ。まあ、こんな感じで表示的に違うところはあるんですけども、まあほぼほぼ同じぐらいの測定結果となっておりますので、ここら辺はね素晴らしく優秀かなというふうに思います。
兄弟ブランド的な立ち位置でこっちのファーウェイブランドがあるので、おそらくねセンサー同じじゃないかなみたいな気はするんですけどね、ファーウェイトゥルーシン 5.0 かなっていうふうには思います。あと7個目として急速充電がいいですね。何気にねこっちのファーウェイウォッチ DT ランナーは急速充電ができないので、まあ、この価格でね、$199、まあだいたい今円安なので25,000-26,000円ぐらいの価格で、この使いやすさは素晴らしいとしか言いようがない、そんな感じでございます。やっぱりね急速充電あると非常に便利でありがたいなというふうに感じました。であとこっからはねちょっと気になった点なんですけども、まあねかっこよさとの表裏一体的なところはあるんですけども、ベルトが蒸れる、まあ、このねおしゃれ高級感と引き換えにベルトがね蒸れ蒸れになるのは、ああ我慢してくださいというそんな感じです。あとね、充電がそんなに持たない、まあね私は結構なヘビーな設定で使用したんですけども、まあ、こういった形でヘルスケアのアラートとか、あとなんだその他の設定とかですね、まあ、SPO の常時測定とか、あとストレスモニタリングとかですね、結構24時間常時測定のところの設定、ハードな設定にして使用したんですけども、はい、では今からオナーウォッチですね、いろいろ設定をしていきます。まず文字盤ですね、文字盤はこれにして常時表示はありにしましょうかね、常時表示をありにして、半分になっちゃうんですけども OK。音量はサイレントモードでは着信音だからサイレントモードオフにして、音量もちょっと小さめのこれぐらいの音量で使っていきたいと思います。で通知はオンにしようしとこうかな、ちょっと後で通知はオンにしておきます。デバイスページでウォッチを選択して通知を管理ってなってるんで、通知をオンにしてバイブは強い、まあ機能ボタンはここら辺はいじらなくて OK かな、うん、こんなもんですかね。この設定で使用すると、まあ、持って3、4日が限界かなという感じでございます。まあ、公式の発表によるバッテリー持ちの日数には、まあ、ほど遠く及ばない感じにはなるんですけれども、まあ、一般的な使用で14日間の期間って書いてあるんですけども、まあ、私みたいに結構ヘビーな設定で使う方には、まあ、持って3、4日かなというそんな結果でございます。あと3つ目ですね。この3つ目が非常に残念なポイントなんですけども、Android のスマホしか今現状使えない。まあね、ここが非常に残念ポイントなんですよね。マジで残念。今はね、私メインのスマホはこっちの iPhone なので、もうね、ここがね、いち早く iOS、iPhone にも対応してほしいという感じでございます。本当に残念です。あとはね、購入がちょっとめんどくさい。Amazon とかでは現状今売ってないんですよね。まあ、これを購入するとなると、AliExpress とか、もしくはメルカリとか、PayPay フリマ、楽天ラクマとかで、まあ、たまにね、新品販売しているのを購入する感じになってしまうので、まあそこがね、ちょっと不便、残念かなというふうに思います。はい、ってなところで、まあしばらく使ってみての全体的な感想としては、まあ、Android スマホユーザーには非常におすすめ、おしゃれでかっこいいし、まあセンサーもね、素晴らしく。GPS も5サテライトで価格も$200弱というところで、 Android スマホユーザーには言うことなしのスマートウォッチではないかなというふうに思います。まあ、この動画が購入を検討されている方の参考になれば幸いでございます。また新しい気になるスマートウォッチを見つけましたらですね、動画にしてご紹介していきたいと思っておりますので、いいねチャンネル登録をして応援してもらえると嬉しいです。それではまた次回の動画まで、じゃあね、バイバーイ。